安倍総理はまず参院選の公約として憲法改正の発議要件を緩和する憲法96条の改正を掲げる方針を示しました。その上で3分の2を形成することが大切だと述べて、参院選で憲法改正に必要な勢力の確保を目指す考えを強調しました。一方、安倍総理は右傾化を懸念する中国や韓国の反応について、憲法改正の議論には影響しないとしたほか、我が国の憲法なのでいちいち説明する課題ではないとの認識を示しました。